電子レンジってボタン一つで料理が温まって便利ですよね。でも、あれってどういう仕組みで中から加熱されているのでしょうか？電子レンジの中ではマイクロ波という電波が発生しています。このマイクロ波は水分子に反応する性質があり、食べ物に含まれる水分を振動させることで熱を生み出しているんです。水分子が激しく動くことで摩擦が起き、それが熱エネルギーとなって内側から温まっていくというわけです。だから水分が多い食品ほどよく温まり、逆に乾いたものは加熱しにくいんですね。電子レンジの仕組み、意外とシンプルだけどしっかり理にかなってるんです。これからも好奇心ラボでは面白い雑学をお届けします。お楽しみに。